ワーナーミュージックライフ TV をご覧の皆さん、ワーナーミュージックライフ編集長宮地でございます。今日も私の名物企画、かどうか分かりませんが、名曲探検隊やらせていただきます。今日の一曲はこれでございます。フランキーバリーさんでございます。フランキーバリーさんと申し上げてもですね、日本ではそれほど有名ではないですね、残念ながら。ただしフォーシーズンズのあの高い声を出していた人というとちょっとわかるかもしれないですね。あのシェリーという曲がございまして、あの高い声を出している人ですね。その後彼はですねソロにも転向いたしまして、皆さんよくご存知のこの君の瞳に恋してるという曲を大ヒットさせたわけですね。日本では80年代にボーイタウンギャングのカバーで有名ですが、彼がオリジナルをヒットさせたわけですね。で、その後1970年代に入ってですね、ソロ活動を活発化してですね、いっぱいヒット曲出しました。ここにあります瞳の面影、 My Eyes Adore You とかですね、神に誓って、Swear to God、 Swearing to God、 これも素晴らしい曲でございます。そういう素晴らしい曲の中にあってですね、実は埋もれたいい曲もソロの時代に出しております。それがこの、ちょっと怖いジャケットのアルバムに入っておりますですね、ネイティブニューヨーカーという曲でございます。この曲はですね、ほぼ同じ時代1977年頃なんですが、オデッセイというグループにカバーされて、これがヒットしたんですね。でもオリジナルを作って書いて、歌ったのは彼でございます。作ったのはですね、間違えました、デニー・ランデルとサンディ・リンザー、ランデル・リンザーという素晴らしいニューヨークの、ですね、作家チームでございます。当然、プロデュースしているのはですね、チャールズ・カレロでございます。1977年でございますから、チャーリー・カレロはですね、山下達郎さんのファーストアルバムを、プロデュースアレンジしたちょっと後に作られたレコードでございます。素晴らしい曲でございます。ネイティブニューヨーカー、これが名曲探検隊でございます。さあ聴いてみましょう。キーバリーでネイティブニューヨーカー聴いていただきました。名曲探検隊としてはですね、かなりこうソフィスケートされた、曲ではなかったなと、思います。アルバムレイディープッツァライトアウトというものに入ってますね。かなりこう化粧の激しいフランキーバリーさん、その後もですねグリースの大ヒットを飛ばしたりとかしてですね、この人の、ベスト版とかを出してみたいですね。希望はいくらでも持っておりますので、応援のメールください。よろしくお願いします。